Hello! Hello! どうも、セ・フレディ・マーキュリーです。この子の流行りの監督使うコーナー。はい、というわけで、出せばミリオン確定のあの大人気企画がやってきました。そして今回使う監督がこちらですよ。パブロ・ソーザ来ましたね。これね、ウィーレで有名になりたきゃ人殺すかパイパーになるかで有名なあのパブロ・ソーザですよ。このウィンニングゲーム終盤を席巻している5バックの新型ってことで、これがその中盤のところがこう圧縮されてなんか、兵みたいになってみたら、このくっせえくっせえフォーメーション使っていきます。で、一応ね、メロンパン一平を持つシュートあたりの実力系 YouTuber の人生解説を見て、まあ中盤は、まあボックスとボックスとか無印とか、その辺置いて、で、あのサイドバックは攻撃的もしくは無印って感じで仕上げたんやけど、舐めてる？なんで訓練してんのね、視聴者はクリトスじゃねえから。いや、実力系と言われた人間が誤った情報を垂れ流すとダメですよ。もうこんなパブロソーダのいいとこ一個も出てないから、もうパブロちゃう水風呂やで、こんな。というわけで本日はこの私レイワチャンネルがパブロのね、正しい使い方、これ教えていこうかなって。まあセンターフォワードセンターバックに関してはまあ言うことありますね。好きなメンバー組んでください。もう大事なのは中盤、これどうやるのかというと、こうポン、はい、もう全員 OMF にして、そりゃそうやろ。まあ、このパブロ・ソーザのいいところは、この中盤の変則的な形や。要は、ファイブバックでありながらも、中盤を使ってね、効果力を出せる。これがパブロ・ソーザのいいところなわけよ。それをね、わざとセントラルミッドフィールダーにして、もう火力を下げちゃう。なんで？なんで低温でじっくりみたいな、ハンター試験ですか？でも、レアチャンネルさん、それじゃ失われた守備力はどうするんですか？バカ野郎、お前、ここにな、バックを名乗りながら攻撃しようとしてる奴がおるだろ、こいつらを、へい！守備的に変えちゃえばいいんですよ。なんでね、その中盤のさ、攻めればいい人間が守ったりとかして、ディフェンスラインの守らなきゃいけない人間が上がったりしてんの？なんかその三国無双エンパイアみたいな、なんかその陣地の取り合いみたいなしてるわけ。もう、分けちゃえばいいの、完全に。分業制分業制。男は仕事、女は家事みたいな感じで、まあ、パキン分けてね、やった方が、パブロ・ソーザの魅力は出るんです。その中途半端にお互いの領域を行き来する必要ないんですよね。セックスじゃねえし。まあ、というわけでね、まだ試合したことないですけど、このパブロ・ソーザが絶対一番強いんで、早速ね、もうその辺のガキンチョで、試し切りしていきたいと思います。はい、ブチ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 。だって、オメージュミッドフィルターが3人おってから攻撃が上手いこといかんわけないやん。で、センターバックが3人おって、守備的サイドバックが2人おって、守備が上手いこといかんわけないやん。もう完璧じゃない？まあ、もう中盤のね、何やってるかようわからん奴ら、もうそれを全部抜いたみたいな、そういう感じ。まあ、その仲介業者全部ぶち抜いた方がさ、その初期費用とかも抑えられるやん。そんな感じです。はい、というわけでやっていきましょう。ポンポンポン！やべ、アスピーの代わりのパパ入れるの忘れた。やべ。はい、これ3人、2、3の3トップね。もうこいつらに対して、もう守備でマウント取って、攻撃でもマウント取って、もうあれ横綱ズボン。いきます。あ、こいつらあれやろ。だって攻撃の主要メンバー3人やろ。で、守備の主要メンバー3人やろ。俺らは攻撃5、守備5やから。もう大勝利やから。最大の矛も最大の盾もこっちの手にあるならば勝つしかないということで、めちゃめちゃ溜まっとるや、5人組。5大将みたいになっとるな。三国武装思い出すわ。まあ、こういうところのね、ディフェンスサイドのボール回しは適当にやっといて、どっかにセンターまでパス渡せれば、ハブリズ、立てます。来た。こっから、もう、こいつらで、こいつらで、こいつらで行く、行くんだ、おらぁ、ルンメンゲ一人でこれよ。ごめんな、まあ、CP 内兵みたいな絶望な。あ、ちなみにこれと同じようなやつが4人いますみたいな、さらにみたいな、そんな感じやから。はい、恐ろしくてたまらんような、触れたまらんような。ちなみに守備に関してはこれ5枚がびっちりおりますけど、どうやって崩す、どうやって崩す。はい、無理、もう躊躇してる間に一番の人間戻ってきちゃったよ。あれあれずる。おいおい、セコンドである心配に助けを求めるなんて、そんな男らしくない真似やめてくれよな。まあ、ちなみにゴールキーパーも、チンボーですけどね。はい、完璧。すごいな、ウォールマリア、ウォールシーナ、いや違う、シーナリンゴ。はい、来いや。全然消えてこんないけど。みんなコーナーキング見たがるやん、すぐ近いやん。ちょ、待て、まずい、いけいけいけ、よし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 。まあ、守備に関してはシンプルでよろしい。なぜかというと、攻撃のメンバーだけで、なんとかしちゃう。クライフー。どっか行っちゃったクライフか。ルメリゲ、ナイス、お前いつから攻撃のメンバーは守備しないと錯覚していた。やるよ、もちろん。ハブリズ、ここは、もうやばいやばい、もう一回笑顔を咲く。これお使いやっといて。で、こっからメッシ。攻撃のメンバーの枚数の差に下がりすぎる。おらーいけかか、欲しい欲しい、いけいけいけ。はい、ということで、まあ、攻撃に、あ、守備に関してはこれディフェンスのメンバーだけでやっちゃうって感じ。おっぷね、まあ、中盤中抜きやばい、特貫工事かましてるから。中盤はあいつら明け渡しかないな。でもよ、ゴール前しっかりしたら、はい、負けることなかれ。ほらほらー、ゴール前のところで、なんかそのボールをロストすることに関しては問題ない。そうそうそう、高い位置でボールロストが一番厳しいな。中盤明け渡すことになるから。こうやってルンメにゲー、はい、2列目から上がってきた。カーカーで、これボール持って、一回くるくる待ってみる。こっちでしょ、ハフェルツ立て。サイロメシタロ、うわ、お前、メッチさん、そんなちっちゃい男とこのアナル攻めんなよ、マジで。ジポに捕まれ。しかし、これ以上の増援を飲まれない。こっから先は守備の5人何とかする。そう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 。あ、あ、なんだこれ。ちょ、待って。よいしょ、よいしょ、よいしょ、危ない。熊取り。まずはね、やっぱね、前線のセンターフォワードのメンバーにボール渡したい。あー、メッチ下がってきとんな。なら、ここから、これ見て、このアウト時が崩し、綺麗なパスは一体、お前違う。あ、ナイス、メッチ！オッケー、復活演出、おぼろ様、クライフ。ここで、すいません！あー
ルンメリゲオフサイドという一戦を超えました。お前オフサイドと平気レゲだけは一戦超えたって言ったろ、お前。気をつけろ、ちゃんと。ルンメリゲ。まあ、前線からのプレイ。いや、やめとこうか。まあ、この辺ね、漂うだけでね、十分趣味になるから。そっからだけは、もう守備的なメンバーにお任せあるって感じ。だと思ったら、中盤のやつがやっちまった。あれ攻撃専門にしたはずの中盤のメンバーが結構何でもやっちゃってるよ。やばいよ、これ。これなんか説的にはちょっとなんか怪しくなっちゃうけど。カカーで、これ、見えたよ、ルンメリゲ。お前が外役してるのが。そうだ。前線に向かって突っ走る、そこお前のやり方。いけーメッシー、高田のお前が勝つんだ。いいんだよ、カカ。お前は適当に突っ込むだけいいんだ。すごい、カカとクライフがやっちゃってるわ、これ。いかんいかん。守備するはずじゃない人間守備やっちゃってる。クライフでコース切る。危なちょっと待って。いや、カカとクライフが、前線で中盤で最終ラインでカカとクライフになっちゃったの、これ。サイドバックの奴らがなんかもう防寒戦になっとるやん、完全に。関係なくビップ席になっちゃったけど、あそこが。お前らもっとなんかその仲良いってから守備せえや、ちゃんと。後半からこのスカットは本当の力を出します。言ってしまえば。まあ、この機でワイザーがやってきたと言っても過言ではありません。パブロに対してね。これでも完璧。バッドホップ完成。見よってけよ。これでもう2回連勝だからもう2ミン2ミン。カッカーで、ホーランド。この破壊力よ !2 トップが破壊破壊しないとダメってわけよ。メッシはさっきからさ、なんかそのボール取りに戻ったとか、そうやって、ああいうの良くないよな。ああいうのがなんかオフェンシブミッドユーザーの人間たちの動きをなんか惑わせるみたいな。あれ戻った方がいいのかなみたいな。違うよ。攻めればいい、攻めればいい。立てよ。まあまあ、あのぐらいでいいわけよ。もうガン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 こうやってるの、俺についてこい。みたいな感じで戦闘をなんか走ることによって中盤人がついてきて守備と攻撃がきっぱり分かれると、これでパープルソード完成。おいおい、ワン見たか、ないよこれ、ナイスとくれたすごい、よく立ち上がったな、お前チンポ立ち上がりよ、これもう完全にここです。で2列目から飛び出した人間たちを使う、そうこれ中盤を俺たちが制して立てます、ホーランド。あー上、おお、はい、分かった。ホーランドとイサクだけでやろうとしとったら、変わらんやん、やっとることが。そう。ここで、2列目から上がってくる中盤の力を生かそうってわけよ。何をしたら俺は。そう。で、これね、すぐでイサク出そうと思うやろ。違う。ホーランドでバーで持ってって、済んだ時に周り見てください。いや、これはイサクでええわ。さすがに、おい、ダメなんかい。なんや。何回すんや、これ。このワンパターンのネタは、おい、なんかミルクボーイか。いやー、いかんな。ちょっとうまいことやんなきゃっていう気持ちが先行しすぎて逆に失敗したパターンで。やべ。うわ、撃たれた。うわー、これはまずい。落ち着けば、絶対に点は取れる。それだけの火力を、それだけの銃を、それだけの武器を俺は搭載してる。アスピ、ここ。そうだ。で、イサクはすぐに出さない。そう、2列目から上がってきてくれた、ありえないほど火力を、思う存分に、使うんだよ、イサク撃て、戻って、はめれて、すぐに行かない。センターフォワードだけに頼らない。俺たちは中盤の集めがある。クライフ。かが、他のパブロとは違ってな。おう、ここ。クライフ、ホーランド撃てない、ここで撃てた、ホーランド今のところ俺ルンメリゲーしかやってないけど、パブロじゃなくてルンメリゲーが強いになっちゃったよ、これ。ちょ、なんで汗かいた、危ないよ、バカだれ。おい、なんか勝てんかったんやけど。俺もう10日前で出ちゃって呼んでくれ。もう気づいちゃったんだ、俺。この世のシーンに。もちろん1試合目と同じことやるんやけど、あの2列目の人間は全員オフェンシブミッドフィーダーで、2列目と同じやるんやけど、あなんかそのメンバー帰ってきました。俺もパプロソータがどういう人間か完璧に把握したわ。俺のことジブラザダディって呼んでくれ、マジで。ニンニク1355年。見よって。このスカットと、オフェンシブミッドフィーダーを、守備もできるタイプの2列目と同じにしてきた。これいっちゃん最強じゃない？なんやかんや守備もやっちゃうっていうことが分かっちゃったんや。オフェンシブミッドフィーダーを置きながらもうセントラルミッドフィーダーの差がで、ついつい後ろに下がっちゃうみたいな。なあ、その特性をね、うまく利用して守備もできるタイプのオフェンシブミッドフィーダーぶち込めば、攻撃の圧力も守備の圧力もさらにプラス、完璧なスカットができた。こんな何でもかんでもトータルにこなせるやつが3人おれぞ中盤に。もう強いやん、こんな。まあ、あの家にアレクサ3台あるみたいなもんやからな。もう完璧。もう困ること一切ない。もう1台でいいものをもう3台置いたんやから。で、ここでね。はい。守備のメンバー圧倒的な枚数。で、これで守備をして、ほら。これは子だからどうしようもない。まあ、今のは正直もう守備のメンバーがどんだけおっても100人おっても大丈夫じゃないよ。今のは稲を物置でもその顔面真っ青あんな。だけど、ここから、なら、うちも取り返すから、こういうのがあるから、食べれず、蹴っちゃダメ。そう！よくメッシ見ました！はい、よくできました。おまんこおまんこ。うちの最大の魅力は火力だから。間違いねえよ。守備なんておまけみたいなもんやから。俺言うとって俺たち勝ちたかったら、2、3点を取っとか、はぁバカ何やお前、急にお前守備なんかやったら閉鎖したかんな、なんでこれなんか投稿交換してないけど、ジョネで下げろ、そうそうそう、でボトマンから立てます、いい、ファンデベーク戦い中、はい、ここら辺の中盤のメンバーを駆使してうまいことやって、はい、ニーズメーカー飛び出す人間たちもいます、メッシがボールを持ちます、使う、ハメス、こら出せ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 、お前選手と一緒ボールは出しちゃえばいいんだから、気持ちよくなっとけって、メリアシで出し方はどうでもいい、ちょっとこれは裏が怖いけど、はい、守備もできる2列目飛び出しです、どうもこんにちは、守備もできるタイプの2列目裏切り、あ、危ない、すぐに行きたいが、俺は分かってしまった、この状態で攻撃してもうまくいかないってね、しっかりとメンバーを配置につかせてそっから行きます、ハフェルツ、はい、2列目ジョレンテ、はい、パスマンデベックで切られてるから、次はもう1回2列目取るし、ルンメリゲ、ここメッシ落として
ルンメリゲメッシやメッシはパンだほらご飯じゃないパンすごいよな。だってもうあれ、中盤の人間とセンターフォードのメンバーであの、ごぼうぜ描いてるから、もうご風景よ、こんなん。もうそらね、とんでもないシュートが生まれに決まったらその中から、この圧倒的な魔法陣から生み出されるシュートをお前なんか止めるわけねえんだって言うと、ジョリテ、抜いちゃえ。お前にはそういうことできるんだ。すべてができる、この男たちは。ルメリゲルメリゲルメリゲルメあー、ルメン。戻って、これはね、はい、守備もできる、にじめたし。攻撃のあんだけメンバー咲いとるから、守備は緩いと思ったよな。守備もカチカチですけん。テクニックもあるタイプの処女となっております。もうこれ男性ごぼう抜きですよね。ハベルツ、ここ、うん、メシ。そうだな、ルメリエ。あ、ちょっとずれちゃったね、ちょっと。でも、前線から強いテープの守備。それをしちゃったら、そういうね、安直なフライスーパーしかできなくなってるっていう状況。相手の攻撃を封じ、こっちの攻撃をご利用させる。これが、俺たちの力、パブロの力だ。いけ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 くそそれではい完璧。うわお前審判を味方につけてもいいよ。お前がゴンで審判飽きるわ。俺が出てる会長そんな感じだもんな。二人がかりで来いよ。じゃないと俺が止められんぞ。でこの状態で前回失敗に終わってしまったエーリング・ホーランドとこのイサクをぶち込むとって思ったんやけど、ちょっと待って、これ中盤のメンバーが明らかにしんどいから中盤を変えよう。で、ラストに、ラストスーパーサブどっちかぶち込んで、完璧。来た全然前世みたいな感じで、もう最前世だけはパブロソーダ。これが本当の姿なんです、彼の。中盤のメンバーを交代してあげてください。ここが一番きついんでね。そう。でもそのリモコンでいう電池、それがこの中盤なんですよ。メッシー、ここ。出せ出せメッシー出せ出せいけるいけるいけるいったのルメリゲ。キープして前向いちゃおう。お前、それ頑張ろうや。ディフェンスはしっかりディフェンスやる。あとはもう攻撃の皆さんに任せて、もう前線の5人の男に。はい！ハベルツは守備もできます。いいポジション取っとるやろ？それだけはノーじゃねえんだよ。で、いざとなったらこのサイドバックにパスを出せると。で、メシ、メシ。痛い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 。もう最近のやつなんか DV ばっかやな、マジで。ハベルツ、完璧。メンバーの厚さ、ロブソン、スライドパス。おいおいおいこれだこれだはいうわーなんで疑ったやろ中盤のやつガチャガチャルメリエおいよしよしで、ここから、ロブソンが、うわ、おしゃれパスからのザニオールでキープして、フライするパス。いたんちゃうこれ。家中から飛び出しとけな。おっぱいおっぱいおっぱい。要はそのなんか、剣でありながら盾でもあるみたいな、そういうこと。攻撃は最大の防御、守備は最大の攻撃、すべてを兼ね備えた。そういう力が俺たちは宿ってまーす。終盤で。カットしちまってんだよな。チャンスをやろう。貴様に攻撃のチャンスをな。行かせるか？うん、お前はイカ娘だ。ということで、イサクぶち込むか、とりあえず。今のプレイは何かって、今のはちっちゃい掃除機。そう、ハンディさ。これぐらいあげないと、みんな、途中で切断しちゃうからね。メッシ、マイボール。そう、前も引いちゃえ。イサクが下げる人なかったな、今の。えい守備できますからはっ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 は怖いよな、こんなにも攻撃の守備を完璧にやってしまう人間が、前線でも終盤でも出てくるって、恐ろしすぎるよな。大きさ奥3人がさ、中と中と戦場駆け回ってるみたいなもんやもんな、見つかったら終わりみたいなもんやもんな。えい取れる？どこボール？あ、ぶな、何今の。肩取るやつか、お前。ガバ行くな、ガバ。いけいけ。ここはちゃんと外せ、もうコーナーの、何をしょんじゃバカ野郎モンストすんな何今の俺戦グラブみたいなシュートふざけんなよお前らようわからんプレイ全然だあ、ちょ、もう焦っちゃったよもう危ない危ないハベルツ前向いて、パス出して、はい、ザニオールこっち、イサク下げて、メッシ、もういいよ、出せばいい、出せばいい、出せば勝ち、出せば勝ち。あとはイサクなんとかしてるから、押し上げイサク。くそーチボー負ける。うわ、メッシ行っちゃった。ここ完璧これこれうげたーいやしうげたーバケシュケが最強